まともじゃねえな。 走りすぎるなよ。 研究室か？扉を開けるには中央の端末まで戻る必要がある。通ってきた扉はもう閉まってんだろ。どうする？道が繋がっていればいいが。 じゃねえか。ティファーたちに中央端末まで行けねえか聞いてみようぜ。 しまった！ゲット！
聞いてるか。どっち。レッドが下に落ちた。そっちから回り込めないか。大変、急ごう。諦めないから。蹴散らす。来ないで。お任せあれ。そこ。やっ。それ。よし、やっちゃおう。第4研究室の扉を見つけたところだ。開けるには中央端末まで戻る必要があるが、あの場所からは行けなかった。こっち繋がってるかも。うん、調べよう。行ってくる。動いてない？まだ逃がす気はないということか。ほんと嫌な感じ。残るは第4研究室のみ。あとはクラウドたちに託そう。
お願い、どいて。崩れた。やる。まだまだ。当たれ。入れるよ。どよけ。こちら、ジャンプだよ。それ。ここで決めよう。勝負あり。まだまだ。次もこの調子。有益確認。該当エリアのサンプルテストを開始します。大丈夫だよね。うん、クラウドに報告しよう。うん、エレベーター見つけたよ。そうか、よかった。でも今は使えないの。多分北条の仕業。奴の思惑通り第四研究室へ行くしかなさそうだ。こっちで操作したから扉は開いてるはず。分かった、そこで待機してくれ。じゃあ研究室の扉まで戻るか。ウェッジのやつ、すっかり待たせちまったぜ。ああ、お前、懐かれてたな。かもな。あいつ、結構人見知りだぜ。ああ、同類だ。いざって時は頼りになる。ああ、同類だ。Yeah!
どけ。ちょっと休んでる。私がしっかりしないと。しっかり立て直そう。そうでなくてはな。データは一通り揃った。検証を次のステージへ移すとしよう。これも罠？エレベーターは安全。そっか、そうだね。開けてあげよっか。さっさと抜け出して屋上へ行こうぜ。向こうにエレベーターがある。ん？動くかどうかは
北条次第だが。よかった。エレベーター動きそうだね。北条め、気が済んだようだ。ははは、サービスした甲斐があったぜ。戻ってきたね。ああ。おい。誰が？行き先は同じか。行こう。この上ってよ。社長室。その先が屋上だ。戻れない。大丈夫だよね。あ、さっきのエレベーターを使えば中央端末までは戻れる。気がかりがあるなら今のうちにな。問題ない。行こう。プレジデントの野郎どこ行きやがった。セフィロスは。待て、何か聞こえる。誰かいないか。
誰かいないか。おーい。誰かいないか。おーい。誰か。助けてくれ。おーい。おーい。助けてくれ。おーい。誰か。助けてくれ。これは愉快な状況だ。頼む。限界だ。謝礼ならいくらでも。金じゃねえんだよな。助けてくれ。助けてくれ。望みを叶えてやろう。俺の望みはささやかだよ。お前が死ねば9割方実現したも同然。残りの1割の話をしないか。大したもんだぜ。この状況で交渉するつもりか。バレット、やめて。ミッドガル中に放送するんだ。まずあんた自身の口から七番街の真相を伝えてもらおう。それから俺たちの名誉の回復。アバランチは誰の手先でもねえ。星のため、市民のために命を懸けて神羅と戦う。それがアバランチ。その俺たちに神羅は屈したと宣言するんだ。なるほど、名誉の回復か。ふん、それは重要だな。マコールの停止や星の未来より重要というわけだ。ああ、天武、甘いのだよ君らは。真相、名誉、自由、勝利、なんと利己的なことか。しかもだ、神羅なき後の未来像、魔皇なき世のビジョン、何もないのだろう。いつ来るかもしれぬ破滅が回避されたと叫べば、市民たちは惨めな生活を耐え忍ぶと思うのか。正義の執行者気取りはさぞ楽しかろうが、潮時だ。今一度正義とは何かをよく考えたまえ。持ち時間はほとんどないわね。一つ教えてくれ、てめえの正義は何だ。バカめ、すぐにゴミになる包み紙などいらんのだ。重要なのは決断と実行。好機はまずつかめ、邪魔者は即座に排除。やれることは躊躇なく。てめえ！バレット！はあ。
れが全ての始まり。どうなってるの？幻覚だ。惑わされるな。Yeah!
反撃に踊れ。
こちらアバランチ第三飛行隊、これよりメンバーの救出へ向かう。ありがとう。大丈夫なのか？うん。で、奴は？逃げられた。俺たちもとっとと逃げようぜ。ん？残念だ。危ない。ちょっと死んだ。プレジデントの息子だ。ああ。引くぞ。ああ、バーがいい。死んだをぶっ潰すチャンスだろうが。エアリスを家に返す。俺が時間を稼ぐ。だったら俺も残るぜ。行ってくれ、バレット。頼む。
ったよ。お前もすぐに来い。お前はソルジャーらしいな。となれば私は雇い主だ。元ソルジャーだ。世話になったな。一人も逃がすな。二人きりだな。細かいことは気にするな。すぐに終わらせる。釣れない。備えだ。
解放する。今度こそ二人きりだな。忘れられない夜にしてやろう。ようやく本気か。光栄に思うんだ。隙を作る。いつでも来い。シンナを潰すチャンスらしい。勘違いするなよ。シンナは生まれ変わる。私の手で。しないぞ、ヒーローなのに。あいつらは大丈夫なのか。そんな簡単にくたばる奴らじゃねえ。だからなんだ。
おい、生きてるか。なんとか、ね。Yeah.
まだまだ。
を盾にしろ。あとはあいつらと交流して。包囲完了しました。よし、よくやった。まあ俺にかかればこんなものだな。しかし、なんだ貴様らは。どういう組み合わせだ。アバランチ、スラムの花売り、実験サンプル。他の奴らはどうした。さあな。どうせ袋のネズミだ。古代種の女は捕らえろ。あとは殺しても構わん。エアリス、あんたはマリンを守ってくれた。今度は俺があんたを守る番だ。待って。乗ってくよ、船。